背底に、背底にいないか。ここは一旦流局となりました。大輔一人転敗、さらにリードを広げていきます。ドキドキしましたね。背底ドキドキしましたよ。さあまだまだ大輔の親番が続きます。何の2局2本場、強卓1本、ドラはパーピンです。一切の妥協を許してくれない。そう、これが親の大輔、割といい気がするぞ。めちゃくちゃいいな。ドラも持ってるぞ。掃除でメンツがありました。いつの間にか切ってたからな、はい、わー、勝俣さんもいいですよ。早いですね。本田はバカゼの難が統一になりましたが、ドラなしメンツなしといったところです。本田さんでも泣かないような2枚目も。そうかも。そして多いもいいですね。はい、ドラのパーピンも使えたらさらに打点も上がります。ただこの曲は大輔さん降りるとは思えないんで。思えないですね。ぶつかります。でそれが多分3選手みんな分かってると思うんで、怖いシリーチは打たれてますね。カンチャンデグ系とかはちょっと打ちづらいなとは考えてそうですね。ブルドーザーが向かってきても頑張れそうな街じゃないと無理ってことですね。勝算がないと勝てそうだなっていうのは行きたいですよね。何持ってきたらいいんでしょう、ブルドーザーに勝つために。やっぱ7面ちゃんぐらい欲しいですよね。7面ちゃん、はい、あんまり実況したことないですよね。さあここまでは大輔がずっと前線に出て点数をかっさらっています。そして今回もドラドラになっちゃった。これはねローマンチーとかはすると思うんで、内容確定ならいきますね、はい、リーチとぶつかりはなさそうかな。泣いたら泣いたで嫌ですけどね、もうきっと他の3人からしたら。でも今回はリーチリーチつもりさんはこうリーチポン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 、これポンですね。ポンですね、絶対ポンだこれ。はい、ドラを切ってのリーチ、大輔はポンですね。低く響いたポンの声。タブロスソは1枚ずつですね。手配に1枚ずつ使われていて場には出てないです。はい、積もったら3個で約つくんですけど、まあ出上がりでも赤1あるんでね、うん、あとドラポン、はい、ドラのポンね親に入ってるんで上がりたいですね、大井さんはね。あ、早くも場は沸騰しています。積もったら高いぞ。3サプロソリーチも3アンコ赤裏さんとかも夢見ていい、夢見ていいです、夢見ていい手配ですよね、はい、なんだ缶もまだできるんじゃないですか。できますね。あります、チーソーがありますか。チーソーがありますか。大変なことが起きている。4着目のリーチ、サブロスといる。違う、4着目のリーチと親のドラポン、4枚目のパーピンが、いやでも今通ってない3万打ってパーピン残しましたから、これピンって一応現物、これね6球間になった時に関したら9万でもリンシャンは積もれるんで、関するつもりがあると思うんですよね。転敗した時のだと思います。貪欲オブ貪欲ということでよろしいですか、はい、これ。いや、すごいけど。すんごいよ。これは本当に。いやー、大井もまだいる。すべては安全牌みたいに切りますからね。大好きはもう。あとローマン引いたら関するのが見たいですけどね。役確定したら振り切っていく、はい、まあ、1万8000になる可能性ありますし、リンシャンツも6000オールですからね。いよいよ今シーズンの最高得点記録が更新されるかもしれません、ね、される可能性ありますね。現在は水原選手の79,000点、もうすぐそこまで来てますからね。来てます。どのぐらい大好きの頭の中にそれがあるか分かりませんが、とにかくもうそこは通過点って思ってそう。見てないですね、はい、うん、そうまさにそれ、10万点だって思ってそうな気がする。 M リーグ記録も塗り替えるぞぐらいの気持ちはありそうですよね。 M リーグ記録は来年黒沢選手の11万2700点です。スッチーピンも、スッチーピンが薄いか、そうですね。でもローマンも3枚残ってますからね。はい、ローマン3枚心強いですね、大輔。さあ酸素1枚減りました。酸素1枚減ったの、減っちゃった。酸素山からなくなってる。ローソー1枚だけ。ただ大輔さんもサブロスは止まんないですからね。もうローソー引いてもどっちか打つんで。うわ、これ9万なくなったんだけど。大輔上がれる方しか残ってない。上がれる方しか残ってない。9万引いて振り点っていうのがなくなりましたね。そのリスクがないの大きいですよ。さあ、おい、うわ、チーだチーチーチー、これは勘できないんで。そうです、パーピンは自動的に切る範囲になります、はい、いや、ローマン3山です、3山。そうでしょ、
三万山1万2000の天敗です。ローキューマン待ちですが9万上がれない。でも9万も山にない。ローマン3枚サブローソーはローソー1枚のみ。ただ大輔もローソーを掴んだら宝珠になります。これはどう見えるんですかね。パーピンのが3万よりも安全だったんで、そのパーピンを残してたってことは、カンチーピンで泣いたら1万8000になるからとかで、赤何か持ってるかなとかも考えそうですね。もう恐ろしいですね。恐ろしい、恐ろしい、とにかく恐ろしい。どう違う、61枚いますからね。ローソーも、そう、ローソーがいるかローワンがいるか。小さい関西だった。もうね、これは持ってる方ですね。何回ぶつかるんですかこの2人。ローマンが減った。ローマン2枚でも2対1、まだ大輔の方が枚数は多いです。いや1枚いる、大井さん。どう1枚いれば違う。大輔さん2枚、どうなの。あ、役割感じ、まあ、9万ももうねなかったんですけど、 そうですね、それは私たち目線だけの話ですもんね、はい、ただ点数は変わってないですか。書いてないですね。感じてればね、内容ドラゴンになってたんですけどねちょっと手順上無理でしたね、はい、今回はタイミングがなかったんで。さあどうだ、何の6がいるんだ。うわー、1万8000になったんだけど。赤赤いくことあります。そうでしょ、こんな伸びしろのある手配ありますか。確かに伸びしろ、とんでもない伸びしろ、伸びしろだらけだったわ。全ての伸びしろを引き入れましたよ。でまだローマン2枚残ってる。でもめちゃくちゃ嫌ですね、このビジュアルは似てるけど、ね、話が入った後ですけど大丈夫。怖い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 、どうしたどうした。ローマン2、ローソー1、酸素0。この勝俣さんと本田さんには一切注目もできないですもんね。しっかり降りてくれてるんで、注目しなくていいぐらい守備力はもう抜群でございます。どちらも1万8000は1万8600、育ちに育った1万8000。丹陽ドラさん赤が1万8000は1万8600。何が起きてるんですかこれ。今まさに8万点まで来ましたね。今シーズンはまず塗り替えてます、ね、軽々と塗り替えました。ただ途中経過、ここからどうなるか。何の2曲3本場大輔の親が続きます。ドラは何、これ今日MD 記録の5連勝が勝間さん乗ってね、はい、まあ、まだ親も残ってるとはいえ、はい、結構ねまだ遠いんですけど、違う記録もありますからね、これこのままだとね。ありますね。最高得点を変えていくんじゃないかとかもあるんで、まず今シーズンの最高得点は塗り替えました。高見は M リーグ記録、黒沢の11万2700点。